とうございました。まだまだ見どころいっぱいの話。それでは次の観光スポットをご案内いたしましょう。唐津城から車で5分、唐津空気の水門台のピアノを収めた島の展示場、長い歳月と匠の技で完成されたピアノはまさにごく芸術品です。また、唐津駅北口の唐津市ふるさと会館あの1階は特産品お土産コーナー、2階は唐津焼総合展示販売所です。唐津の旅の思い出に初めて見てはいかがでしょうか。1階です。はい、ありがとうございました。